12月、あの男が今年もやらかす。2023年12月17日日曜日、カゾヘリポートにて今年は拡大版としてキッシュチューブミーティングサード開催決定、はいはい、車両展示、キッチンカー、YouTube 撮影などなど、究極のエンタメを皆様にご提供いたします。詳しくは右下の QR コードからキッシュチューブをチェック。ぜひ皆様も年の瀬に一緒にやらかしましょう。ということでですね、本日こちらダイナですね、オイル交換ちょっと初めてなんだけど、自分でやるの初めてなんだけど、ちょっとやってみようかなと思ってですね、こちらにオイルを用意しております。今回用意したオイルがですね、これはですね、見てください、こちらです。ドン、ドラッグスペシャリティーズのサエ 20W50 ってやつをゲットしてきました。こちらですね、僕地元川口なんですけど、小西パーツさんでめちゃくちゃ安く、これで確かに1500円ぐらいだったかな、でゲットしてきたんで、ちょっと自分でやってみようかなと早速用意しました。ドン。ということでごめんなさいね、これ買い忘れちゃったんで、これをにオイルをぶっ込んで最終的にはちょっと捨てるということで、ちょっとやってみようかなと思うんですが、もうよくわかんないけど、とりあえずやるよ。多分ここにある、どれだろう、全然わかんない、マジ超わかんないよ。ここから見えるでしょ、これ、これこいつがオイルを出すやつらしいんで、そこのナルトね、あ、ナルトじゃねえや、ボルトだ、ボルトを外せばオイルがターって出るっていう話なんだよ。まあ、ここにこうして、やべやべやべ、さっき心配なんでシンさんにも連絡が入れといたんだけど、これで合ってんのかいっつって、大丈夫でしょ。とにかく物は試しということで、ちょっと一回やってみよう。チャレンジ、とにかくチャレンジだ。これを、うわ最悪、これ入んねえじゃん。チャンネル登録、ざけんなよ。こういう時は、俺はこういう時は必殺モンキー。とにかくこいつここだと思うんだよ、合ってんのかな、これいいのかな。まあ間違えてたら間違えてたで、それはそれで、ちくしょう、ぞおし、ゴーンとか言っちゃったよ。ぞ、さ、回して、そのためにグローブしてますんでね、これで取れるのか。よし、お、出てきた出てきた出てきた、うわすごいわ、取れた取れた取れてる、ほら見て、見える、すごい出てきております、すごい状況です。これめちゃめちゃドロドロです。結構ね、交換しよう交換しようと思ってたんだけど、5000キロぐらいまで走っちゃってるんで、こんな感じで、とりあえず何リッターの、合ってんのかな、これオイルだよな、ここオイルだと思うんだよね、なんか出方がおかしいね、ドボドボみたいな。ここでゲージを開けてみるか。おっと、おお、こういう風になってんだ、なるほどね。こんな感じで上げてみました。そしたら結構出は良くなんじゃないの、どうかな。おお、やっぱそうだね、あそこ開けてあげるの大事だね、皆さんあそこ上げてあげてください。これ何でも挑戦っすね、これはね、楽しいわ。こんな感じでとりあえず待ちましょう、とりあえずオイルができるのを待とう。ただちょっと困ったことに、閉めるってことができないね、これね、入ったね。見て、ハーレーダビッドソン見えるか、見える、見づらい、こんなのもさ、ハーレーダビッドソンとか入ってるよ、すごいね。裏側はさ、これここまでだよって、ここまでだよってちゃんと書いてあるから、これをやればいいんだね。いやこれはすごいよ、勉強になります。はい、そして見てください、Kクルーズ、今日もKクルーズ来ております。これ一人でやってるからね、今日はね。はい、そろそろオイルがあれなのか、あーもうあともう1000になってきたね、てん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 みたいな、ちゃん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 つって、とにかく放置、時間を置くってことが大事ですね。というわけでちょっと待ちましょう。
よし、こんな感じで、もう今多分だいぶできてくれたんで、あそこを最後なんかちょっとこうちょっと踏まえて、まんまここをちょっと止めちゃう。全然止まらんね。ここでね、いやできない。ごめんなさいね皆さん、不吉祥で。閉めると、OK。切ったぞ。よし閉めた。モンキーで閉めると。よし閉めて。ほい。あ、閉じちゃったな。閉じちゃったよ。もう一回しょうがない。入んないじゃん。ふざけんなよ。ハーレーの工具の中に工具が入ってるから、この工具を使えばいいんだ。こうやってハーレーから出てる道具があるから、この中にね多分ねあると思うんだよね。これすごいよ、ほらなんかこうやっていろいろなのがついてて、多分どれかが当てはまるんだよ。ダメだった。よっしゃ、こんだけ締めたら大丈夫だろう。ということで締めました。オイル足していくよ、オイル足していくよ。皆さんはあのちゃんとちゃんと道具を使ってください。俺はとりあえずこのまんま注ぎ込んでから、このまんま注ぎ込んでから、でここから注ぎ込むわけですよ。この雑な感じね、絶対シンさんいたらお前おいっつって言われるよね。2本目を入れていきたいと思います。ただこうです。入れちゃうぞ、2本目入れちゃうぞ、ほらほら。すいませんね、一人でこんなことやってね、入れづれえわ。ちょっと待って、ちょっと僕が真剣に作業してるところね。こいつは満面の笑みで入りました。これ今ブワーッとしたらこの口からブワーッて出てたからね。キッチュームキッズって感じで、とりあえず今2本入れたじゃん。2本入れたんですけど、2本入れて 2. いくつ入るはずなんだけど、フィルターみたいの交換してないから、このまんまこれ入れてみて、ゲージ見てみて、OK だったら2本で足りんじゃねえと思って、とりあえずぶっ込んでみよう。こんな感じに入れて、チュチュチュッと回して、でこいつを見てみると、そうすると満タンよりこのゲージでいい感じのところまで入ってるんで、これ以上入れなくてもいいかなと。はい、オッケー、オイル交換終了じゃん。できたじゃん、やば。とりあえず一人でやってみるのもみんな大事ですね。エンジンオイルはこれダイナ96ね、96のダイナはプライマリーのこのケースの奥にあそこにある、これが見えるかな、こいつオイルこっから出るんですよ。ここを開けてやればとりあえずできるということが分かりました。抜いてあと入れるだけだから、これ簡単だから。であれはゴミの処理として出しますんでね。まあこんな感じでできちゃいましたね。接骨院の前でやっちゃうからね。よし、ためになったかな。やれることは自分でやってみましょうっていう動画をねちょっと撮ってみました。ということでご視聴いただきありがとうございました。はい、それではまた、バイバーイ。